さやかのさやぶら。今日は須磨の海水浴場に来ています。白い砂浜にはたくさんのピチピチ水着ギャルがいますね。それでは早速行きたいと思います。わあ、めっちゃおしゃれな海の家がいっぱい並んでますよ。いらっしゃいわあ、イケメンのビーチボーイがやってる海の家がありますね。ちょっと行ってみたいと思います。こんにちは。はい、こんにちは。うわ、どうされました？LNB。 はい。おい、山本さやか来たぞ。おい、ありがとうございます。山本さやかです。お兄さん、はいはい、こっちのお店どんなお店なんですか？ちょっといっぱい飲んでてくださいよ。うちは店員が全員ミュージシャンで。え、そうなんですか？かなりプロのやつもおるし、音楽が楽しめる海の家なんですよ。新しいですね、それ。めっちゃ楽しそう。でも珍しい、はい。でもあれですね、楽器とか見えないですけど。いや、もう全員も楽器とかなしでアカペラ でゴスペラーズみたいな。そうなんですか。じゃあ皆さん歌うまいんですかね？全員めちゃめちゃ歌うまいし。じゃあ海の家っていうことで、ちょっと海っぽい歌ってもらってもいいですか？マジでちょっと恥ずいな、これカメラあるんじゃん、これ。特別にじゃあ、僕が作詞作曲した海、聴いてください。海の家のカップラーメンうまい。カレーもうまいが、カップラーメンうまい。どうも。どうでした？あるあるですかね。あるある。ああ、あるある、そう。この魂の叫びっていうか、あるあるっていうか。ああ、そうなんですか。ちょっと歌ってや、お姉ちゃんも。え？せっかくなんで、お姉ちゃん歌っていってや。私ですか？うん。じゃあ、はい、作詞作曲しました海、はい、聞いてください。海ってそれ何回やんけそれ。